こんにちは、トイラボです。今回は2023年4月発売のホットウィールベーシックカー単品販売分について見ていきたいと思います。それでは開封していきましょう。マツダ 787B。 ボディカラーはメタリックブルーで、フロントライトやロゴなどかなりの量の担保印刷があります。側面にもゼッケンやロゴなどの印刷があります。実車はもっとロゴが多いのでしょうが、ベーシックカーにしては担保印刷が多くて再現度が高いと思います。リアの印刷はありませんが、ウイングであまり見えないので割り切りかなと思います。上から見るとボディのブルーが鮮やかで綺麗ですね。89マツダサバンナ RX7FC3S。 ボディカラーは黄緑のようなメタリックグリーン、担保印刷はライト周りのみと少なめですね。側面は特に印刷はなくシンプルですね。内装は黒なのでカメラでうまく映せないのですが、シートがバケットシートになっています。リアはテールランプやロゴなどが印刷されています。上から見るとこちらもボディのグリーンが綺麗ですね。ダッジ、バン。こちらは先月のアソートに入っていましたが、今回単品販売されたので先月購入できなかった方も手に入れることができたのではないでしょうか。欲しい方は早めに購入することをお勧めします。ですが人気車種なので残っているところは少ないのかなと思います。今回のデザインはホットウィールレースチームカラーが艶消しで塗装されていてクールでかっこいいですね。リマックネベイラ。こちらは今回が初の新作の車種になります。ボディカラーがメタリックブルーでかっこいいですね。よく見るとこのホットウィールはデザインというか構造が特殊で、ダイキャストのボディパーツ、内装パーツ、シャーシでうまくボディの色分けを再現しています。すごくて分解したくなっちゃいますね。リアはテールランプが印刷されています。いかがだったでしょうか。今回の単品販売はやっぱりダッジ・バンが一番人気だったのでしょうか。
今回は全体的にボディカラーが綺麗で、1台1台並べて飾るとキラキラして映えそうです。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録、よろしくお願いします。